らっしゃいませ、いらっしゃいませ。7月11日木曜日、ベーカリーコーナーより焼きたて商品のご案内をいたします。ただいまこちらの究極の口どけ食パンが焼き上がっております。こちら M の刻印が入っております。こちら三河屋の M の刻印が入っております。こちら M を目印にぜひお買い求めくださいませ。こちら究極の口どけ食パンという名前の通り、口の中でとろけるような食感が味わいです。ぜひ三河屋船町店ベーカリーコーナーに来た際はこちらを買ってみてはいかがでしょうか。